2022年11月13日、岡山県倉敷市に住む中学3年生、梶谷美月さん、当時14歳が自宅から出かけたまま、行方不明となります。梶谷さんは、13日の日曜日、午後2時頃に、母親が買い物に出かける際、塾の自習室に行くと言って、一人残り、母親が3時過ぎに帰ってきた時には姿がありませんでした。午後5時半頃に、梶谷さんから LINE で、6時頃帰ると連絡が入りますが、時間になっても帰ってきませんでした。母親が、まだですかと、メッセージを送りますが、既読になりませんでした。母親は近くの公園や、商業施設などを探し回ったが見つからず、14日、午前2時過ぎ、倉敷署に行方不明者届を提出しました。失踪翌日の14日には、広島県尾道市の生口島の交番に、梶谷さんのものと思われる、スマートフォンと本2冊が、拾得物として届けられていました。スマートフォンはバッテリーが半分以上残っていましたが、位置情報はオフになっていました。生口島での足取りはわかりませんが、その後、広島県三原市の JR 三原駅や三原港近くの防犯カメラに、梶谷さんと似た人物が映っていたことが判明します。その後に、母親が JR 倉敷駅付近にある、商業施設で自転車を発見します。これらの情報から、梶谷さんは、自転車で倉敷駅に行き、そこから電車に乗って三原駅へ。そこから徒歩で三原港に行き、フェリーで生口島に到着したのではないか、と推測されています。生口島には校外学習で行った経験があるそうですが、知り合いや土地勘はないそうです。母親は、校外学習で行っていない場所に立ち寄っている。船酔いしやすい体質なのに、自らフェリーを選んだのは不思議。なぜ生口島に行ったのか、説明がつかないと話しています。梶谷さんは身長約170センチ、体重約65キロ、黒色の短髪に黒縁眼鏡で、顔立ちや雰囲気は年齢より少し大人びて見える感じもあるそうです。話し好きで人当たりが良く、お年寄りからも好かれ、小さな子の面倒見も良かったようです。行動的で、一人でも判断して動けるタイプで、中学では3年間、バスケットボール部に所属していました。失踪当時は、黒い無地の長袖の上着に、白または灰色の長ズボン、カーキ色のサンダルという軽装でした。ポケットにスマートフォンと財布、本を入れ、天候が悪かったので、傘を持って出かけていたと見られています。塾に持っていく、リュックは自宅に残されたままでした。これまでに突然いなくなることなどはありませんでしたが、行方不明になる数日前から進路のことで悩んでいた様子だったそうです。警察は12月15日に公開捜索に切り替え、倉敷市をはじめ岡山市や広島県内、修学旅行先だった大阪府などで、両親やボランティアらがチラシを配り、情報提供を呼びかけていますが、今も行方はつかめておりません。本当に無事でいてほしいです。では、僭越ながら、少し考察に移りたく思います。梶谷さんは、電車で、三原駅まで行き、フェリーに乗ったと言われております。フェリーに乗ったかどうか疑問とのことでしたが、ここまで意を決していれば、乗るのもうなずける部分もあります。それに、フェリーに乗らなくても、バスであったり、自転車用のルートもあるので、徒歩で島まで行った可能性もあると思います。この、フェリーというワードが少し全体を濁らせている気がします。私は、生口島に、本とスマートフォンが置いてあったことに、疑問を感じました。スマートフォンは、位置情報を切っておりました。もし、自ら命を絶つためであれば、別に位置情報を切らなくても良いわけですし、仮に切ったとしても、そこに置く意味はありません。最後まで持っていればいいわけです。ということは、あくまで、家出であって、命を絶つ目的ではないと思います。では、なぜ、そこにスマートフォンを置いたのかです。考えられるのは、たまたま、そこに捨てた。その場で、持つ意味がなくなった。こう考えることができます。後者だった場合は、誰かとこの場所で待ち合わせをしており、合流し、不要になったと考えることができます。もしかしたら、合流した人物に、位置情報を誰かに探られないように、捨てさせられたかもしれません。前者だった場合で考えると、生口島という時点で、少し疑問が生じます。頼れる人がいない場所であり、自然豊かな場所なので、生活をしていくのが困難になってしまいます。三原駅まで行くのに、
約80分かかります。それならば、大阪に出て、グリ下に行くような気がします。もしくは、広島まで行ってしまうか、福岡まで流れるか。主要都市でないところに行くのは、少し疑問が残ります。そのことから、誰かと生口島で待ち合わせをしていたのではないかと考えました。では、生口島に出やすい場所として考えると、今治、松山となってくる気がします。第三者が介入していると思ったのには、理由があります。それは、約4ヶ月も経過しているのに、目撃情報がないからです。過酷な冬を、魚釣りで生き抜くのは厳しいし、農作物を盗みたくでも、実りの季節でもありません。そうなってくると、買い物が必要となってきます。けれども、目撃証言がないのです。ということは、第三者が手助けをしているとしか思えません。ちなみに、噂程度でしかありませんが、ネットでは、伊豆の国事件の際、防人物が手助けをしていたと言われております。仮に、それが本当ならば、家を抜け出て、買い物をしている最中に、発見された形となります。個人的には、四国全域が怪しく感じております。皆様は、どう考察されますか？それでは、また、お会いしましょう。はい。ここまでご視聴ありがとうございます。あともうちょいなんでね。まあ、チャンネル登録、高評価、お願いいたします。というようなところで、まあ今回ね、こういった行方不明となった事件を扱わせていただきました。で、まあ実はね、その、昨年末から、こう未成年の方の行方不明事件を2件扱いまして、その2件ともが解決しているんですよ。無事だったんですよ。で、偶然ね、この事件は扱ってなかったんですけど、そのジンクスみたいなものがあるというところで、その無事にこう発見されることを祈り、こうやって動画に撮らせていただきました。でね、多分ね、そのそんな自ら消えるつもりというか、まあ他界するつもりはないんじゃないのかなって私は考えているんですよ。で、あの辺って島が結構多いし、漁業も結構豊富に行われているんで、もしそうであれば今頃もうすでにどっかに打ち上げられてるんじゃないのかなと思っているんですよね。もしくは漁船に発見されているっていうところなどを考えても、なんかちょっとね、その全てが嫌になって逃げ出したんじゃないかっていうふうに思っているんですよ。で、そうなってきた場合、第三者、誰かがこう助けている可能性が出てくるんじゃないのかなっていうふうに考えました。でも実際問題ね、誰かが助けていなければ、またはね、その言い方悪いですけど、そそのかしていなければ、こういうふうにはなってなかったんかなっていうふうに思う部分もあるんですけど、ただね、そこだけを言うと、まあ身の安全がね、こう保証されないというか、こう逆にね、助けた人がこう罪に問われるんじゃないかというふうに思って、最悪の結末になってしまう場合もあるかもしれないんですけど、その大丈夫、そんなめちゃくちゃ重い罪にはなんないから。これね、事情を説明すれば、もうほんとね、執行猶予とかも全然つくと思うんで、まあいい弁護士がいれば、国選ではちょっとどうなるか分かんないですけど、執行猶予聞くと思うんですよね。なので、その勇気を持ってこう名乗り出てもらいたいなとは思いますね。多分ね、いいことというか、こう良かれと思ってやったと思うんですけど、でもね、長い目で見たらいつまでもそういう風にして置くことが、じゃあ本当の幸せになるのかって言ったら、そうではないと思いますんで、まあ名乗り出てきてほしいなとは思います。
でね、もう本当人生ね、もうすべてが嫌になって逃げ出したいなんて、そんなのもうじゃらにありますよ。で、とかいうね、私も逃げ出したことはありますよ。こう、初めての挫折みたいなのはね、大学時代にアルバイトで入ったところで、こう、なんかちょっと教えるみたいな立場になった時に、教えきれてなくて、私のその、役割に対しての認識の甘さ、能力不足から周りがいろいろ言われた時に、そのもう学校にも行かずね、そう楽しかった小学校時代みたいな感じで、こう移動教室で行った日光に一人で消え行ったっていう記憶はありますね。 あとはね、あとは何だろう、とてつもない予算で1000人ぐらいのなんかそういうのを代表でやった時に、なんか突発性難聴になってまっすぐ歩けなくなった時もあったんですよね。その時もね、結構心だいぶ折れて、ちょっとお休み数日間じゃないや、1日かな2日かな、もらったこともあったんですよ。で、そっからはね、もう本当責任あるのはもういらないかなと思って、だからもう今も逃げてる状態ですよね、そんなんで言うと。だから別に逃げることは恥でもないし、いいんじゃないのかなって思うんですよ。で、逃げてこういうふうに全国的に有名になったとしても、そんなの記憶、人って忘れる生き物なんで、まあまあまあ、その辺ね、こう恥ずかしいとかそういうことを思わずに、もうほんと気軽にポンと出てきてくれればいいのかなとは思います。で、この動画もその本人が見つかったっていうのであれば、限定公開じゃなく非公開、非公開などで対応したいなとは思ってます。まあほんとね、一番は無事に発見される。そして、かくまっていた人がもしいるのであれば、その最大限の配慮ができるのであれば、どんどんそういうふうに配慮してもらいたいなと思います。で、多分ね、その今から出てきて、じゃあ高校どうすんのって話になると思うんですけど、別にいいじゃん。通信だっていろいろあるから。逆にね、その、こんな言い方するのもあれだけど、逆にね、チャンスかもしれないって思ってもいいと思うんですよ。例えばね、例えばの話になりますけど、1年浪人して高校入るとするじゃないですか。大学付属に入っちゃえば、一浪したのとあんま変わんなくない？っていう話になるんですよ。もしくはその代験資格を取る、代験か代験を取る、それでもいいんじゃない？通信教育で。もしくは別に大学なんか行かなくたっていいって。だって中卒でも、変な言い方ね、こう会計士とか、会計士はどうだか分かんねえよ、すいません、税理士とか公認会計士、あとなんだ、司法書士、弁護士、その辺ね、中卒でも取れるんですよ。もういっそのことね、今から速攻そういう専門学校、もしくはそういう塾に通った方がね、全然いいよねっていう話になるんですよ。こう中途半端にね、こうぶらりぶらりするぐらいだったら、何か資格取っちゃった方が絶対いいからっていうふうに思います。まだまだね、こう先は長いけど、まあそんな中でね、こう恥ずかしいと思うのではなくてね、全然やれることってたくさんあるし、そんな
高校行く必要ってじゃあぶっちゃけあんのって言ったら、ねえ、別にじゃあ大学行って将来これやんなきゃいけないってなった場合、なんだろうね、一流大学じゃないとそれができないっていうのは、例えばね、官僚になりたいとか超有名なこう一流企業に入りたい、あとは医者、それぐらいしかないんですよ。それ以外はね、大体何でもなれるわけなんで、まあ別にね、いいんじゃないのっていうふうに私は思います。ではではでは、またお会いしましょう。チャンネル登録、高評価お願いいたします。そして何よりも無事でいてもらいたい。ありがとうございます。